皆さんこんにちは。チェルシーウィメンを率いるソニア・ゴンパストル監督がなでしこジャパンフォワード浜野舞香選手に賛辞を送ったといいます。2024年11月16日クラブ公式サイトがそのように伝えています。まずどのような内容だったのかを見ていくとともに、どのような選手なのかということについて紐解いていきたいと思います。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。ウィメンズスーパーリーグ第8節が16日に行われ、チェルシーはマンチェスターシティと対戦しました。首位攻防戦となった一戦は75分に浜野舞香選手のスルーパスから抜け出したマイラ・ラミレスが先制点を決めると、79分にはグーロ・レイテンが追加点を奪い、2対0でチェルシーが制しました。この結果、1試合未勝化ながら開幕から7戦全勝のチェルシーが勝ち点2差で首位に浮上しています。なおこの試合では日本人対決が実現しており、浜野舞香選手がフル出場したほか、マンチェスターシティではミッドフィルダー長谷川唯選手やゴールキーパー山下杏選手、フォワード藤野あおば選手がフル出場を果たしています。試合後、ボンパストル監督が先制点をアシストして勝利に貢献した浜野舞香選手について言及しました。舞香はパフォーマンスを見せた、それだけだよ、もちろん今夜はよくやったけどチームの最後のパフォーマンスでもよくやっていたと賛辞を送りながら次のように続けました。彼女は若い選手でまだまだ改善の余地はたくさんあるけど、ボールを持っていない時だけではなく、ボールを持っている時でもピッチ上で私たちが彼女に何を期待しているかを理解している選手だと評しています。史上初のリーグ5連覇中のチェルシーは今季から新しくボンパストル監督が率いているものの、開幕7連勝と6連覇に向けて好スタートを切っている状態です。21日の女子チャンピオンズリーグでのセルティック戦後、次節は24日にフォワード宮澤ひなた選手が所属するマンチェスターユナイテッドと対戦することになります。試合を振り返ると、前半をスコアレスで折り返し、迎えた後半30分、試合を動かしたのは浜野舞香選手でした。アウトサイドでのスルーパスを前線に送ると、コロンビア人フォワードマイラ・ラミレスが強さを見せ、山下選手が守るゴールにシュートを叩き込みました。浜野舞香選手のアシストで先制したチェルシーはその直後にも追加点を奪って2対0で勝利しました。ナインティミンはチェルシーで突出した選手の一人だった。ポゼッションを支配しただけでなく、そのスキルでシティの中盤を翻弄したとして浜野舞香選手に8点の高評価を与えています。そんな中、浜野舞香選手の本若映像が話題を集めています。大阪府出身の浜野舞香選手は前述の通り現在20歳、スウェーデンへの期限付き移籍から復帰して2シーズン目となる今季は、トレードマークだったキノコヘアにパーマをかけたブロッコリーヘアにスタイルチェンジして開幕を迎えると、ここまでリーグ戦6試合中4試合に出場して1得点、そして欧州チャンピオンズリーグでは3試合で2得点を決める活躍を見せています。その欧州 CL の1次リーグ第3戦に1で勝利したセルティック戦を前に、クラブが公式 X に1本の動画が公開されていました。試合当日の朝に撮影された動画には、チーム全員の散歩風景が撮影されており、そこで突然道を外れて森の方に向かってダッシュする浜野舞香選手の姿がありました。他の選手たちから「おお舞香」と驚きの声が上がる中、フードをかぶって黒ずきん状態となった浜野舞香選手は、偶然見つけた庭のノウサギを追いかけ、果敢に捕獲を試みたのです。しかしさすがは野生のウサギ、素早い反応で浜野舞香選手の追跡をかいくぐって逃亡すると、逃げられた浜野舞香選手はチームメイトから「バックチャイルド」の声をかけられた中、照れ笑いを浮かべながら戻ってくることになりました。なんとも愛くるしい映像となっていました。この浜野舞香選手がノウサギ捕獲にチャレンジした本若映像に対して、 SNS 上には多くのチェルシーファンに加えて日本人からも次のようなコメントが寄せられました。舞香は悪い子ちゃん、自由な舞香さん、国内ヤモリ、海外ノウサギ
獲物も着実にステップアップしていってるな。マイカさん、ウサギをチェイス。だから、ベイビーとか言われちゃうんだよね。2頭を追うもの1ゴールを得た。結局ウサギは捕まえられなかった浜野舞香選手でしたが、この後に行われた欧州 CL セルティック戦ではスタメン出場から前半28分に同点ゴールを決める活躍を見せました。2022年のアンダー20ワールドカップで大会 MVP を受賞して、同年9月に A 代表デビュー、そして2023年の女子ワールドカップや今夏のパリオリンピックにも出場した才能豊かなアタッカーが、海外のチームメイトにも愛されながら確かな成長を遂げているようです。またある時は長谷川唯選手と浜野舞香選手によるリフティング対決の映像が話題となったこともあります。そんな浜野舞香選手についてもう少し掘り下げていきたいと思います。浜野舞香選手は前述の通りなでしこジャパンの攻撃の要としてチームに貢献してきました。浜野舞香選手はセレッソ大阪堺レディースでサッカー選手としてのキャリアをスタート。2021年にはなんと17歳という若さでトップリーグのアイナック神戸レオネッサに入団を果たしています。その神戸レオネッサでは2021年から2022年シーズンにかけて活躍しました。浜野舞香選手はリーグ戦16試合のうち7試合に先発出場しています。浜野舞香選手はそのシーズンで2ゴール1アシストを記録し、チームの勝利に大きく貢献しました。その結果、アイナック神戸レオネッサは2位以下のチームに8ポイントという大差をつけて WE リーグ優勝を果たしています。その後2022年から2023年シーズンでは、浜野舞香選手は日本チャンピオンチームのメンバーとしてリーグ戦とカップ戦の合わせて7試合に出場しました。浜野舞香選手はシーズンを通して大活躍を見せていることが分かりました。1月に入ってチェルシーへの移籍が発表されるまでの間に2ゴール1アシストを記録し、再び勝利に大きな貢献を果たすのです。浜野舞香選手の年俸についても調べてみました。しかし残念ながら浜野舞香選手の年俸は公表されておりませんでした。そこで今回はいろいろな観点から浜野舞香選手の年俸を推測してみたいと思います。皆さんご存知のように、以前は日本には女子サッカーのプロリーグは存在していませんでした。ということで、なでしこリーグに所属している選手の皆さん、昼間は一般の会社員として働き、そこから収入を得ていたのです。そんなわけで、皆さんが練習できるのは仕事が終わってからとなります。わずかな時間に限られていたということになりますね。しかもその時の選手の平均年俸は240万円。これでは選手の皆さんもモチベーションを維持するのが大変です。でもその後次第に女子サッカーの人気が高まり、2021年9月に女子プロサッカーリーグ WE リーグがスタートします。すると選手たちの待遇にも大きな改善が図られるようになります。調べてみたところ、 WE リーグ開幕後の選手の平均年俸は350から400万円まで上がったようです。つまりここから推測すると、浜野舞香選手の年俸は400万円といったところでしょうか。そしてチェルシーを通してハンマルビーフでプレーすることとなった浜野舞香選手、そちらでの年俸はさらにアップすると予想されます。あくまでも推測ですが、ハンマルビーフ移籍後の浜野舞香選手の年俸は500万円ぐらいになると思われます。これをバネに浜野舞香選手にはますます頑張ってほしいものです。いかがだったでしょうか。今回は浜野舞香選手の活躍とどのような選手なのかということについて見てきました。この16日の試合について世界的選手であるチェルシーのオーストラリア女子代表フォワードサムカーも浜野舞香選手の活躍を認めていました。カーは現在負傷離脱中なのですが、シティ戦後のピッチで浜野舞香選手にお辞儀しています。さらにカーは浜野舞香選手との笑顔のツーショットを SNS に投稿し、キッズアスターと綴っていました。浜野舞香選手は今年20歳になったばかりの若手筆頭株です。これから世界的なスターの道を歩むかもしれない力を秘めています。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。